はい、それではこんにちは、ハイレベル物理ということで単振動と運動量に関してのね、今回の重要な問題の演習を行っていきたいと思います。内容としてはですね、円筒面内での単振動に関するですね、問題を取り扱っていきたいと思います。まあ、円筒面上にある小球が運動をするとですね、その台も一緒に運動することになります。まあ、その時にですね、運動量の保存則っていうのを使っていくんですが、まあ、どのように、まあ、使っていくのかっていうところをですね、この問題で慣れていただければと思います。ではやっていきましょう。はい、ではね、問題文を読んでいきたいと思います。文章中にある R から K に当てはまる式を回答用紙の該当する欄に記入しなさいと。ただし重力加速度の大きさを G とするということで、はい、図1のように水平で滑らかな床の上に質量 mkg の台が置かれていると。で、台の上面は滑らかであり、その断面は点 O を中心とする半径 R メートルの半円 ABC である。左端 A と右端 C を結ぶ線分は水平であり、点 B は半円の最下点であると。床につけた2つのストッパーで台を固定した。点 B から半円に沿ったこの長さが S0 メートルの位置に、質量 mkg の小球を置き、静かに手を離したところ、小球は半円に沿って点 B に向かって動き始めた。手を離した直後の小球の加速度の大きさは R である。S0 が R に比べて十分に小さいとき、小球の運動は単振動であるとみなせる。この単振動の周期はほにゃららであると、まあ、いうことですね。はい、ではちょっとやっていきましょうね。はい。はい、今小球にはですね、まあ、どのような力が働いておるかと言いますとですね、はい、まずまあこの小球は小球に働いている力、まあ、重力の成分をね、考えてやるとですね、はい、このまあ重力がかかっていると。で、この円筒面に沿って重力が働いているわけですが、ね、まずここのね、この S0 を使ってですね、この角度を求める必要が出てきます。手を離す前の小球と、点 O を結ぶ線分と OB とのこのなす角っていうのをですね、θ0 というふうにしておきますと、はい、この長さ S0 っていうのはですね、Rθ0 というふうに表すことができます。従いまして、この θ0 というのはですね、与えられた文字で表すと θ0 分の R 分の S0 とラジアンというふうに、表すことができます。従いまして、こちらですね、こちらの図よりですね、小球に働く力の大きさっていうのは、まあこれ mgsinθ ではありますが、この θっていうのが R 分の S0 で表せますので、mgsinR 分の S0 というふうに表すことができます。で、ここでですね、加速度を A と置くと、運動方程式よりですね、ma=mgsinR 分の S0。よって、a=-gsinR 分の S0。というふうにですね、求めることができます。従いまして、手を離した直後の小球の加速度の大きさは、gsinR 分の S0 と、まあ、いうふうにですね、求めることができます。で、ここでですね、この長さですね、ここからここまでの長さ、この水平成分の長さを x というふうにしておくと、まあ、もちろんですね、この、まあ、サイン、ここのサイン θ というのはですね、R 分の X と、まあ、いうふうに表すことができますので、できます。ね、今回はですね、ここの X ではなく S0 が、まあ、与えられておったので、それを使って、表しました、θ をね。はい、では次の問題いきましょう。
はい、では次の問題を移っていきましょう。はい、まずこちらの運動というのはこの振り子の運動をですね、単振動と近似するのとね、同じ考え方でね、解くことができます。はい、まずこの R 分 S0 が R に比べて十分に小さいということで、 R 分の S0 っていうのがですね、まあ1よりもはるかに小さい時ですね。はるかに小さい時っていうのは sin R 分の S0イコール R 分の S0 というふうにしてきて近似できます。まあ要するにこの θ が1よりもはるかに小さい時ですね、 sin θ っていうのはもうニアリーイコール θ というふうに近似が可能になります。ね、単振り子の問題を解く際はですね、ぜひこの公式はしっかりと押さえておいてくださいね。はい、なのでこの条件下においてもですね、単振り子と同じ考え方でね、解いて いきます。はい、ということで、括弧1においてはですね、 ma イコールマイナス mg sin r 分の s0 と、まあいうふうにですね、式をかけたわけですけど、運動方程式かけたわけですけれども、近似式が使えるということですから、この sin r 分の s0 の部分をですね、 r 分の s0 と、まあ、いうふうにね、近似、使います。従いまして a はですね、 a イコールマイナス r 分の gs0 と、まあ、いうふうにですね、表すことができます。で、単振り子の場合はですね、sinθ イコール r 分の x で、まあ、解いてですね、単振り子の周期の式っていうのを出すことが多いですが、ね、この場合も同様で、もしここの x を使ってね、a を表すのであればですね、a イコールマイナス gr 分の g かける x の2乗と、まあ、いうふうにですね、表すことができます。従いまして、オメガはですね、オメガは ルートの R 分の、まあ、G というふうにね、表すことができます。で、今回の近似できる条件においてはですね、もう S0、ニアリーイコールオメガというふうにも考えることができますので、この S0 の部分ですね、まあ、ニアリーイコールも X というふうにして置いてあってですね、A イコールマイナスオメガ X の2乗と比較して、オメガを解いてやるとですね、オメガの部分っていうのが出てきます。で、オメガっていうのがルート R 分の G ラジアンパーセクト、まあ、いうふうに求めることができますので、この単振動の周期というのは T イコールオメガ分の 2π イコール 2π ルートの G 分の R 秒というふうに表すことができます。では次の問題に移っていきましょう。次に、図2のように右側のストッパーを外し静止した台上の点 A に小球を置いて、静かに手を離したと。ある時刻での小球と点 O を結ぶ線分と、線分 OA のなす角を θ ラジアンというふうにしておきます。ね、ここの点 A から手を離してこの小球をね、運動させたわけですよね。で、0から 2π ラジアンの時、台が左側のストッパーから受ける力の大きさはウーニュートンである。まあいうことで、ここまずね、このウーをね、求めていきましょう。はい、まず台は水平方向にはですね、ストッパーのみで支えられています。よってストッパーから受ける力を求めるにはですね、台が受ける水平方向の力を求めたらいいんですが、今これは小球から受ける垂直抗力のですね、
水平方向の成分に等しくなってきます。なのでこれを求めていきたいというふうに思っています。まずこの小球と台の間に働く力っていうのはですね、どういった力があるかと言いますと、はい、まず重力のこの成分ですね、重力の成分であるこの mg3θ、そしてこの A から B においてはですね、円運動を行っていることになりますので、当然この小球にはですね、半径方向に対して遠心力が働くわけですね。はい、で、なのでもこの遠心力というのは mr 分の v の2乗と、いうふうに表すことができますので、まずですね、ここにいている時の速さを求める必要があります。で、じゃあその速さっていうのはどういうふうにして求めたらいいかというとですね、ここの高さを基準として a の高さっていうのは r sinθ で表せますよね。なのでこの A とここの部分においてのですね、力学的エネルギー保存則を考えていくと、はい、ある時刻での高さを基準としたとき、ある時刻の力学的エネルギーイコール点 A での力学的エネルギーっていうのが保存されますから、はい、2分の1 mv の2乗イコール mgr sinθ と、いうふうにですね、表すことができます。従いまして V は、ルートの 2gr3θ というふうに求めることができます。で、この速さを求めてですね、遠心力を求めてやると、mr 分の V の2乗イコール 2mg3θN と、いうふうにですね、求めることができます。またですね、この遠心力の他にこの重力の成分も考えなければいけません。この mg3θ も考えなければいけませんので、はい、ということはですね、ここのこれらを足し合わせてですね、台と小球の間に働く垂直抗力、この n っていうのはですね、遠心力プラスこの重力の成分という形になってきますので、合計して 3mg、こちら、これとこの 2mg3θ と mg3θ の合計であるこの 3mg3θ と、いうことになってくるわけですね。つまり台自身はですね、台自身は作用反作用の法則より小球から 3mg3θ という垂直抗力を受けることになりますからね、この台に働くこの水平成分ですね、水平成分というのは 3mg3θ×cosθ になってきますよね。で、この力っていうのが、つまり台が左側のストッパーから受ける力の大きさになってきますから、この大きさっていうのは 3mg3θ×cosθN というふうに求めることができます。はい、ではね、次やっていきましょう。小球は速さ A メートルパーセックで最下点 B を通過したと。はい、これはもうただのね、力学的エネルギー保存則になりますね。はい、まずこの点 B のところを基準、高さを基準にしてね、力学的エネルギー変えていくと、はい、点 B の力学的エネルギーイコール点 A での力学的エネルギーで、この VBですね、速さ VB を計算してやると VB イコールルート 2GR と、いうふうに求めることができます。はい、BC 間で最高点に小球が最高点に達したあと台の速さは何メートルパーセク、大メートルパーセクであると、いうことでね、やっていきますね。次ね、小球が点 B より先に行くと、当然この右側にはストッパーがついていないので、この登っている時の小球から受け入れる垂直抗力によってです。垂直抗力の、水平成分の影響でね、この台っていうのは右に滑り始めます。またこの小球が最高点に達した時は、小球は台上で台に対してですね、静止していることになります。よって水平方向の運動量保存則よりですね、求める速さ V1 というのは、はい、M×
はい、m かけるルート 2gr イコール m たす mv1 と、まあ、いうふうにですね、表すことができます。はい、この小球が最高点に達した時っていうのはね、小球は台上で台に対して静止しておりますので、床から見るとですね、小球も台も V1 で水平方向に動いているように見えるわけですね。はい、でまたですね、この VB、この点 B においてのこの運動量っていうのはですね、運動量っていうのはこれでした。水平方向の運動量っていうのは MVB でしたよね。で、その VB っていうのが、この A で求めたルート 2GR でしたから、それを代入します。要するに、この点 B での運動量と、点 B での運動量、および、最高点での運動量というのがですね、まあ、当然これ、保存されるわけですからね、このような式が成立してくるということになってきます。従いまして V1 イコール M たす M 分の M ルート 2GR というふうに、小球が最高点に達した時の速さを求めることができるということになります。はい、では次ですね、点 B を通る水平面を基準とすると最高点の高さはいくらになるかということで、点 B を通る水平面を基準とした最高点の高さ、点 B を通る水平面を基準とした時の最高点の高さを1メートルとすると、台の位置エネルギーは変化せず、小球の減少した位置エネルギーが運動エネルギーになっているということになりますね。はい、ということで力学的エネルギー保存則をまたこれ適用してやると、はい、まあもちろんね、点 A も点 B もこの最高点においてもですね、すべて力学的エネルギー保存則成り立ってきますから、まあ、点 A での力学的エネルギーっていうのはここの最高点でも保存されるっていう式をね、立てていきましょう。はい、まず最初ですね、力学的エネルギー MGR 持ってたわけですよね。で、ある最高点での力学的エネルギーというのはですね、力学的エネルギーというのはどうかということですが、運動エネルギーとしては、まあ、当然ですね、小球も台も動いているわけですから、 M プラスこの質量の部分というのは M プラス M ということになります。で、速さとしては当然これ台が動いているわけですから、M プラス MV1 の2乗というふうにですね、表すことができます。で、台自身は、まあ、当然その位置エネルギーは変化していませんけれども、小球はですね、小球は位置エネルギーが変化してますよね。どれだけ変化しているかというと MGH ですよね。はい、ということで、この、まあ、台および小球の力学的エネルギーの和っていうのが、まあ、当然この点 A にいるとき、そして最高点にいるときっていうのが保存されますから、このような式が成り立ってくるということになります。従いまして、この式にですね、 V1 を先ほど求めたこの V1 ね、代入してやるとですね、イコール2括弧 M プラス M 分の M の2乗 2GR 足す MGH と、まあ、いうふうに求めることができますので、この式を H について解いてやるとですね、 H イコール R マイナス M プラス M 分の MR イコール M プラス M 分の MR メートル、ラージ MR メートルというふうにですね、求めることができます。はい、では次のセクションを移っていきましょう。はい、図3のように左側のストッパーも外し、静止した台上の点 A に
昇級を置いて静かに手を離した。昇級が最下点 B に達した時の床の上に静止した人から見た昇級の速さはほにゃららであり、昇級が点 A から点 B に移動する間に台が水平方向に移動した距離はほにゃららであると。まあ、いうことでね、まずこの床の上に静止した人から見た昇級の速さ、最下点点 B に達した時の昇級の速さっていうのをね、求めていきましょう。まずね、この左も右もストッパー外しておるということはですね、 A から B に行く間にこの台っていうのは昇級の垂直抗力を受けて、 A から B に達している時って動いている時っていうのは、これ当然ですね、この台っていうのはね、左に動いていくことになりますよね。はい、それ一方でこの昇級っていうのは水平方向にですプラス、ね、プラス方向にですね、移動していくことになります。はい、よってですね、この昇級が点 B に達した時の昇級と台の速さですね、速さをそれぞれ V2、ラージ V2というふうにしておくと、水平方向の運動量保存則よりですね、 MV2 引く MV2 イコール0と、まあ、いうふうにね、求めることが、表すことが、ね、できます。はい、まずね、この当然その台の速度というのはね、速さを V2 というふうにしておいたときに、速度は台はですね、マイナス V2 というふうに置けますから、このようなね、運動量保存則というのが適用できます。ね。はい、従いまして、こういった後の運動量引く、後の運動量引く前の運動量、っていうのがね、適用されますので、まあ、当然これ最初はね、どちらも動いてなかったので運動量はゼロですよね、ゼロですよと。で、その動いた後のこの運動量っていうのはこちらになりますよということでね、運動量保存則というのは適用できます。従いましてこの V2 というのは V2 イコール M 分の MV2、 M スモール V2 というふうに求めることができます。またですね、力学的エネルギー保存則より、はい、最初は、まあ、大地震はね、当然位置エネルギー持ってませんからね、昇級は位置エネルギー MGR でしたよと。で、点 B に行くと、その位置エネルギー、持ってた位置エネルギーというのはね、全部運動エネルギーに変わっていくということです。運動エネルギーに変わっていくということですから、ね、この昇級の運動エネルギーと、まあ、当然台も動いているわけですから、台自身の運動エネルギーも足し算するということで、この位置エネルギー分がですね、この台の運動エネルギーと昇級の運動エネルギーに使われたと、まあ、いうことで、これ力学的エネルギー保存則というのが成り立ってくるわけですね。はい、従いまして、先ほど運動量水平方向の運動量保存則で求めた式をですね、この力学的エネルギー保存則に代入してやると、ね、この V2 イコール M 分の MV2 を代入すると、2分の 1MV2 の2乗足す2分の 1M カッコの M 分の MV2 カッコ閉じの2乗イコール MGR と、まあ、いうふうに表すことができますので、これ式をですね、整理してやると、ラージ M 分の M プラスラージ M かける2分の 1MV2 の2乗イコール MGR。まあ、いうことで、両辺 MM 消えて、V2 について整理をしてやると、はい、V2 イコールルートの M プラス M 分の 2MGR というふうにですね、求めることができます。はい、では次いきますね。昇級が点 A から点 B に移動する間に台が水平方向に移動した距離っていうのはいくらになるかという問題になります。はい、まずですね、昇級と台の水平方向の移動距離をですね、それぞれ X
スモール x 水平方向ですね、水平方向の移動距離をそれぞれ x スモール x ラージ x メートルとすると、水平方向の運動量は保存しているので、重心はですね水平方向には移動しないので、 mx マイナス m ラージ mx イコール0と、まあ、いうことでこういった式が成り立ちます。でなぜこういった式が成り立つかというと、もうつまりですね、同じ時間に水平方向に x スモール xx だけ、進みます、まあ、つまりですね、その時間に進む運動量っていうのがですね保存されるっていうことなんですよね。なので、まあ、この本来はでね、この xx の部分に速さを代入しなければいけないんだけれども、速さっていうのは1秒間に進んだ距離ですよね。今考えているのは、あるそのこの時間ですね、同じ時間 A から B に行くまでの時間、その単位時間に進んだ距離をスモール x、x メートルというふうに与えているわけですね。まあ、つまり当然この mv スモール mv イコールラージ m ラージ v、まあ、運動量保存数 がイコールになるのであれば、まあ、当然ねこの式っていうのも、まあ、こういった式っていうのも成り立ってくるわけですよね。水平方向に移動した距離、水平方向の運動量保存数が成り立つのであれば、ね、ある一定時間に進んだ距離を xx と置いた時のこの運動量をっていうのをですね、当然、これ成り立ってくるわけですね。したがいまして、このスモール x というのは m 分のラージ mx というふうに表すことができます。で、まあこれ、当然ね、この台は左方向に移動するので、台の変位は右向き寄せとしてマイナス x メートルと、まあ、いうふうに表すことができます。また、小球はですね、台に対して、水平方向にですね、r メートル移動するので、まずですね、これ r メートル移動します。小球は台に対して水平方向に r メートル移動することになります。まあしかし、床から見るとですね、まあ台も小球も動いているわけですよね。で、この台から見た時の小球の相対距離、相対移動距離っていうのは、スモール x マイナスマイナス x なわけですよね。で、この台から見た時の小球の相対移動距離っていうのがこの r メートルということですから、はい、スモール x たすラージ x イコール r というふうに表すことができるんですね。はい、ということでこの式にですね、スモール x イコール m 分のラージ mx を代入していくと、スモール m 分のスモール m たす m かける x イコールR というふうに表すことができるので、 x イコール m プラス m 分の mr メートルというふうにですね、求めることができるということになってくるわけですね。台が水平方向に移動した距離というのをね求めることができるということになります。はい、この解法非常に面白いですね。なかなか非常に面白いですね。はい、この空の問題っていうのはちょっと難しい、発想がちょっと難しいですけれども、ぜひねこの考え方ねマスターしておいてください。面白い問題ですね。はい、では次 K です。小球が点 B に達した瞬間に水平方向右向きに台に、激力を加えたところ、小球は振動することなく台とともに等速直線運動を始めたと。この激力による力積の大きさ求めてくださいという問題になります。はい、まず振動が止まるためにはですね、この激力で台が、まあ加速していって、小球と台がですね同じ速さになればいいわけですよね。台っていうのは、まあ、マイナス V という速さを、マイナス V
という速さを持っていたわけですけれども、力を加えてですね、台に力を加えることによって、そのマイナスの力を V2 まで持っていけばいいわけですよね。でここでこの小球と台の速さの差っていうのはいくらになるかというと、このキーで求めたものをですね持ってきてやると、 V2 引くマイナス V2 イコール V2 足す M 分のスモール MV2 イコール M 分の M プラス MV2 というふうにですね、まあ、表すことができてくるわけですね。つまりこの分だけですね、激力で速度が変化すればいいということになってくるわけですね。この分だけ、その台自身がですね、台自身が速さ増加すればいいわけなんですね。つまり、よってこの力積っていうのはですね、まあ当然この運動量、この台が、この受けたこの力積っていうのは、台の力積っていうのはですね、この台が、台のこの運動量の変化に、まあ、当然ですね、等しくなってきますので、与えるべき力積の大きさというのはですね、はい、この台自身の受けた運動量の変化ということになってきますから、速さがこれだけ変化したということは、はい、求めるべき力積の大きさというのは m かける m 分のスモール m たす mv2 イコールルートの 2m かっこの m プラス mgr というふうにですね、求めることができます。はい、ということでね、今回の講義はこれで以上にしたいと思います。ご視聴いただきありがとうございました。